どうもー、こんばんちは、ウエスタン木村です。来ましたね。まだ新年明けてないんですけど、新年イベントが来ました。月明ける歳末、暁昇る祝宴ですね。秋明けるですね。すいません。秋、月じゃないです。秋明けるですね。はあ、ははあ、これで秋明けるって読むのが、今まで知りませんでした。では行きましょう。無料ガチャだけで行きますよ。どんと。ミッドウェー来ない。さあ、でもこれで虹が来る可能性もあるのはあるんですけど、どうだ。いけませんね。さあ行きましょう。続いてドンとミッドウェイはやってきただけでも、虹の方はどうだ。金4つ。さあ、あっとダメでした。さあ行きましょう。ドン、ミッドウェイやってきて、プルプル触れた。さあどうだ。期待は持てるぞ。さあ、虹はお一つ、昇格はありえるのか、お願いします。素晴らしい成果ですね。新たな年と時代の足音が聞こえてくるな。ありがとうございます。真央ちゃんやってまいりました。ありがとうございます。新年明けましておめでとうなのじゃ。今年も魔王と共に天界の道を邁進していこうな、親父殿。親父殿、行きますよ。さあ、続いてはどうなるんでしょうか。ドンと。さあ、ミッドウェイやってきて、やってきたのみ。今度は虹は来るか。虹は来ない。さあ、昇格はあるのか。素晴らしい成果でした。さあ、どんどん行きましょう。よいしょ。どうだ。さあ、あと1回ですね。あと1回で終わってみましょうかね。おっと、虹がやってきました。虹がやってきました。さあ、誰か来る。荷物持ちは999号を褒めないといけないんだよ。ありがとうございます。限定しか手に入らない999号、ありがとうございます。誕生日以外に数字を祝うこと、999号はお正月がよくわからないんだよ。だから荷物持ちが999号に教えないとダメなんだよ。ありがとうございます。無料ガチャでなんとか引けました。あー、危なかった。今回も600ですね。60連で終わることができました。ありがとうございます。最後までね、動画をご覧になっていただき誠にありがとうございます。またね、どっかの動画でお会いいたしましょう。ではラサバタイ。最後までご覧いただき誠にありがとうございます。ご意見ご感想などありましたらコメント欄にお願いいたします。動画の評価、チャンネル登録していただけると大変嬉しいです。またどっかの動画でお会いいたしましょう。ではラサバタイ。